どうも、釣れないくんです。本命の釣り YouTuber なんで、本命の釣りなんですけど、俺の釣りの動画なんか多分期待してる人誰もおらんと思うけど、釣りを始めるのは、リミテッドが発売してからなんで、5月ぐらいから釣りの動画開始しようと思ってます。では、ではじゃないわ。今年のテーマはセコ釣りってことで、スピニングのみでやっていこうと思います。22ステラと、ワールドシャウラリミテッドで行こうと思います。では、お楽しみに。5月ぐらいなんで。はい、さようなら。